今日は、上の娘が誕生日なので、誕生日の飾り付けをやっていきたいと思います。で、これは何かというと、風船は膨らましても浮かないので、浮いたように見えるっていう、風船を飾るものを買ったので、これを組み立てていきたいと思います。これで一つ完成です。できてる場合じゃないよ。どうして
はい